ビューコスモテチャンネル。皆さんこんにちは、ゆうこすです。今回は最近秋服をめっちゃ買っているので、最近購入した服を使って1週間コーディネートを組んでいきたいと思います。で、最近購入したアイテムたちになるので、まだお店に売っていると思うので、ぜひ参考にしていただけたら嬉しいです。それでは動画スタートです。じゃーん。まず最初の月曜日のコーデはこんな感じでございます。スクールガールイメージでーす。週の始まり、学校会社の仕事の始まりということで、ちょっとチェックで可愛らしくしてみました。で、このレースカートとトップスがもうセットアップで超可愛くて買っちゃったんだけど、早速超参考にならないくらいの金額でございます。ということで、ちょっとね、ビビっちゃったくらい高いの。クイアってね、ブランドなんだけど、すごい縫製とかチェックが変わって、あと私は肩パッドがブンって入ってるのがすごい好きです。で、最近の私が思うモテコーデはハッピーなオーラというか、自分の明日楽しんでるねよみたいな感じを出していきたいので、こういうカラーもの、秋冬は白黒が増えると思ったからカラーものを入れるようにしています。そのわけで月曜日はちょっとスクールガールでございました。はーい、続いて火曜日です。じゃじゃーん。最近の私はですね、ちょっと人とは違うんだよみたいな雰囲気を出していきたいんですけど、とはいえ奇抜すぎたら相手もびっくりしちゃうかなっていうことで、こういうなんだろうな、ちょっと差し色を入れるようにしてます。なんかこのさ、こういう紫のレース入れたりとかで、普通だったらね、このニットだけでもいいと思うんだけど、ちょっと一癖あるよみたいなね、面白い子だよみたいな雰囲気を出しています。あと今ね、こういうスカートパンツがトレンドだよね。パンツの上にスカート重ねてますみたいな、すごいおしゃれ、かわいい。あとね、こういうシルバーの靴なんだけど、こういうのが一つあるとなんかポイントになっていいかなと思います。さっきね、月曜日がすごくパチッとした感じだったから、次はちょっと色を入れて、ちょっと遊び心ある感じでギャップ持てみたいな感じにしてみました。いかがでしょうか。はーい、続いて水曜日のコーディネートでございます。こんな感じです。で、まあなんか水曜日はなんか水じゃん、だから水色っぽいのにしました。考えが適当。ねえねえ、堺のさ、ジャケット超可愛くない？これもね、お値段超可愛くないです。このなんていうの、ちょっとヘンテコリンな形が超可愛い。髪の毛ピンクにしたからさ、なんかいろんなコーディネートがすごい新鮮に感じますね。すごい楽しいです。いや、水曜日はね、割と週の真ん中なので、自分のテンションの上がるものを、で、こう中盤だけど頑張るぞみたいな気持ちでいることが多いんだけど、このスカートなんだろう、なんかね、あったかい毛布みたいな生地なの。で、なんかちょっとシャイニーな感じで足元がね、着ているので、ちょっとテンション上げていこうと思っています。以上。じゃじゃーん。続いて、何曜日だ？木曜日。木曜日でございます。じゃーん、どうでしょうか。私ね、毎週木曜日は割と会社に行って、出社してなんかミーティングしたことが多いんですよ。なので今日はちょっとそういう出社コーデみたいなことをなんかこうイメージしてみましたでございます。本当はね、なんかこんな感じで結ぶんだけど、なんかあえて結び方をちょっとルーズにしてみました。なんでかっていうと、ここの中のね、ビーズのビスチェなの、これ超可愛くない？こんな感じなんだよ、ビーズのビスチェ1個あると、なんかすごいいろんなコーデに幅が広がる気がしています。そこに、まあ、黒の上はワンピ、キャミワンピを重ねて、上はちょっとピスタチオカラーなんだけど、何がいいってこのなんかわけのわからない肩どうしたみたいな位置にあるし、ポヨンとしてるし、なんか普通のこういうワンピースにシャツだけじゃなくて、ここに肩のポヨンがあってビーズがあることによって、普通のお仕事コーデにちょっとこう一癖あって、なんか社長やっぱおしゃれよみたいな、オーラがね、オーラが出したいんですよ私は。
そう。はい、水曜日おしまい。あ、木曜日おしまい。はい、では週のお仕事の編集の最後、金曜日でーす。やばくない？よくない？いいでしょ？まあ金曜日ということで、お仕事お疲れ様という感じでね、行こうかなと思ったので、ちょっとゆったりしたパンツを選びつつ、ちょっとね一癖あるシャツを選びました。なんか白シャツとか王道アイテムがちょっと一癖あるものがすごく好きで、これはね近木貞さんっていうブランドなんですけど、華やかにもなるし、なんか体をすごく綺麗にしてくれるような、ちょっと個性的なデザインがすごく多くて、なのでちょっとこんな感じにしてみました。なんかユニクロとか GU とかを着た方が YouTube でやっぱバズりやすいと思ったんですけど、こういう服ももちろん着ますよ。ユニクロも GU も着るんだけれども、ちょっと今回は忖度なしで本当に着てるものを選んでみました。このシルバーのブーツなので、それに合わせて前髪もシルバーのピンで留めてみました。なんかおでこ出すのってすごく抵抗があったけど、まあ金曜日ってね疲れるてるからおでこ出すとすごく楽なんですよね。うちはたまにこういうおでこを出す、ヘアアレンジをしています。金曜日おしまーい。はい、土曜日です。こんな感じです。土曜日ということで、ちょっとね好きな人とデートかなと思いました。で、私がもう最近の推しデートコーデはこんな感じです。ちょっとねブラウンを入れて、裾がふわふわして、ヒールのあるブーツを履いて、ちょっとスタイルもアップ見せつつ、やっぱこういうフレアスカートって動くだけでさ可愛いじゃん。なんか目がいっちゃうよね。ちょっとカーキで大人っぽくしつつ、大人っぽくしたからさ見える？髪の毛は適当にお団子にしたのをツインテールにして、ね、リキュエムっていう大好きなブランドなんですけど、そこのさくらんぼのイヤリングです。なんか普段とはちょっと違う、そういうところを見せたいなと思っているし、なんか好きな人の普段とは違う一面をね私も見たいと思っているので、ちょっと雰囲気変えてみました。どうでしょうか、私の悩みコーディネートでした。あ、最近行きたいねデートはね、栗のスイーツが好きだから栗スイーツを食べに行きたいです。夫聞いてますか、栗スイーツを食べたいよ。はい、ではラストの日曜日です。じゃじゃーん、日曜日ですからね派手に行きましょうということで、こんな感じにしてみました。大好きなピンクです。まあ、ピンクのトップスもさ、もう腕のスリーブのボリューム感がすごくあって可愛いです。ただ全部チューブで透けてるので、あと肌馴染みのいいカラーなんか、そんなにこれ例えばデニムとかでも全然可愛いと思うし、なんかちょっと目立つけどカジュアルに着こなしやすいのかなと思います。で、このスカートやばくない？なんかね、何？毛が生えてるスカート。なんて言ったらいいのわかんないけど、すごくおしゃれですよね、このカットの入り方とか。こんな感じで最近ピンクとなんかちょっと暗めの色のハマっております。あとね、このイヤリング超可愛くない？この前買ったんですよ。これも値段は可愛くないよ。ミュウミュウで購入しました。あ、そうだ、このブーツもミュウミュウだ。ミュウミュウはやっぱり可愛いよね、テンション上がる。このコーディネート着てそうだな、どこ行きたいかな。まあでもディナー行きたいですよね。こういうちょっと華やかな格好をして、ちょっといい感じのレストランとか一緒に行けたらいいな、なんていうふうに思っています。ニヤニヤするね、こんなこと考えたら。はい、というわけで1週間コーディネートでした。やっぱ一番のモテコーデは TPO を楽しんでることだよね。ワクワクしてる人はやっぱ魅力的と思います。それでは今回の動画がちょっとでも楽しかったり参考になったよって方は、ぜひグッドボタンとチャンネル登録の方よろしくお願いいたします。また次の動画でお会いしましょう。